1は劇団スカッシュだ。結論から言おう、達也は最初から起きている、寝ているふりをしているだけだ。諸君に予想していただきたいのは、達也が寝てるふりをできなくなる、その時何と言うのか、それを予想していただきたい。今回寝たふりをしている達也に様々な困難が訪れる。達也が起きた時何と言うのか、達也はどんな名言を残すのか。さあ頭を悩ませたまえ。我らが主催達也さんは本当はすごい人だということを私前川は知っていますね、お二人さん。いやーすごいっていうか、まあすごい鬱陶しいみたいなところ。劇団員はこう言ってますが、私前川は知っています。口ではこう言ってますが、本当は二人も達也さんのことをすごく尊敬してるんです。台本を書く力も役者としての力もね。いやまあそれはまあそうっすけど、その達也さんに今日は役者としてすごいところを見せてほしいと思っています。設定はこうです。キャンプ場で達也さんが寝ています。寝ている達也さんは風にあおられてそのまま川に流されます。その後もいろいろと大変なことが起きるんですが、達也さんは起きずに寝続ける。そして最後にふと目が覚めて一言言ってエンドテキストが流れてこのドラマは終わります。やらなきゃダメ。え？やらなきゃダメ。俺こういう役苦手なんだけど。さあ達也さん役に入ってください。ね、入ってたの。それではドラマの始まりです。キャンプ場で男は寝ていた。テントは立てずに。男はいつでもそうだった。男はエアーマットを信じていたからだ。エアーマットさえあればどこでも寝れる。そう信じて男は深い深い眠りに入っていた。ある時強い風が吹いた。すごく強い風が、ビュービュービュー、川を流れる音。男は寝たまま流れていった。とてもとても遠くまで流れていった。そしてとある滝まで男は流れ着いた。一瞬起きたように見えたかもしれないが、男は寝ている。熟睡しているのである。男は流れ続ける。そしてついには滝壺までたどり着く。いかがだったでしょうか。予想できたでしょうか。達也が起きた時に言う言葉は何かの答えは、人生の本当の痛みがここにあるでした。
諸君は正解できたかな。私は達也の役に対してのストイックさを見ていられなかった。彼はすごい男だ、私はそう思う。でも大変だったのは彼だけではない。みんなで川から滝への移動とか大変だった。奇跡的に正解できた君には素敵なプレゼントが当たるかもしれない。コメントに返信するから楽しみにしててくれ。おっと、この動画のコメント欄の話じゃないぞ。プレゼントが欲しい人は予想できない衝撃映像プレゼント企画編もぜひチェックしてくれ。さあ、今回の予想できない衝撃映像はいかがだったかな。次回はどんな予想できない問題が君を襲うのか。チャンネル登録をして次回を待て。寝てるだけじゃないか、お兄ちゃんは。足がつるんだ、無理だ、もうやめた、足がつるんだ、もうやめた。寝て寝て寝てじゃん。大丈夫だって、私はこんなことでは死んだりしませんから。いや知らないよ。いやちょっとコーヒーかして。あ、ハチやだ。